どうも、義母にスマホの再起動ってどうやるのって言われたので、その場ですぐにやってあげたら、調子乗んなよって怒られたことがある嫁です。今日はご褒美飯田子キムチをしばきながら失礼します。この前使い終えたサランラップの中の棒を手でペシペシしながら考え事をしてたら、義母が腕を組みながらこっちを見ていたので、黙ってペシペシするのをやめました。その後も謎にこっちをじろじろ見ていたので、考え事してたんですよと正直に伝えたら、嘘ついてんじゃないよって切れてきて、ババア、嘘はついてないんですよ。ババア、考え事してたんですよ。ババア、てかなんで切れたん？ババア、黙れババア。今度ペシペシしてる時にこっちをじろじろ見てきたら、次は鍋とお玉を渡してセッションしようぜって誘ったらウケるかなって思ってます。おっす。というわけで今日はジロジロババアのペシペシキムチをいただきました。ごちそうさまでした。ではまた。